機嫌悪いかもしれない。あ、いけるわ。フラッシュ焚いちゃうかもしれない。機嫌悪いよ。いけた。悪いよ、カチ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 って取れんだよね。1枚取ってみる？で今フィルムがね、前かさってない。いけるかな？巻いて、覗いて、ここを下げるだけ。ここ？これ？これ。あ、これ？そう、ちゃんと持って。で、何回もポンポン押してると、やった。電車？何回も押すの？硬いから何回かパチパチしてると取れる。あ、機嫌いい。これカチャンってなったらもう一回終わり？終わり。あ、ごめん。これがフィルム。